戦国武将紀行北条早雲公、伊勢早瑞とも呼ばれますね、今日小田原城を中心にですね、北条氏の史跡巡りをしました、すみません、ちょっと夕方で暗いんですけど、こちらで早雲公を最後に話したいと思います。早雲公はですね、卓越したというか希代の英雄というか、ここは検証の像ということで、これはご存知の小田原攻め、小田原城の奪取の時のですね、これ牛に松明を灯してと、さまざまなこう言い伝えはありますし、京都とかですね、あちらでも実績ある方ですから、そのまま幕臣としてですね、足利義見なりその足利家に仕えることもできたはずなんですよ。でもその職を辞してですね、自ら辞したわけですよ。別にクビになったわけでもないですし、自らですね、当時今川家にですね、その妹だか姉だか、妹としましょうか、北川殿が嫁いでましたから、義忠ですね、で要するに、氏家ですね、要するに縁者なんですよ、今川家とも。そんな方がですね、また出陣の話になりますけど、全くのですね、その出陣のわからないスロー人だとか、そういうことは絶対ないわけで、幕府関連の人なんですよ。ある意味公人ですよ、幕府の人なんですよね。でそんな人が、世に出るのにですね、あまりにも、こう才能があってですね、いろんなことをやったんで、いろいろ言われるんですけど、基本的に下克上ということではなくて、やっぱ自身はですね、やっぱり何ですかね、理想の国を目指してたような、後の大友宗麟じゃないんですけど、かなりですね、その自分のやりたいようにやると、他の人たちっていうのは守護であれ、その地頭であれ、やっぱりがんじがらめになってるわけですよ。祖先から受け継いでですね、代々引き継いでるところなんて、それをあえてぶち壊したっていうのであれば、信長公になるんでしょうけど、こう規制概念というか、もう世の中の仕組みがもう全部出来上がっててですね、もう江戸時代じゃないんですけど、結局もうどの家のどの血筋のどの価格の家に生まれたかで、もう人生さえ決まってしまうと、そんな世の中つまんないということでですね、この方何かに不満があったわけじゃないんでしょうけど、要するに京都の内乱とか全部見てますから、荒廃したですね、鬼の乱以降の京都を見て、これじゃあかんということで、自身の理想国家を作ろうとしたわけです。それは場所は京都でも、生まれの備中でもなく、中国四国地方九州地方の西国ではなかったんですよね。より未開といったら失礼ですが、関東っていうのはちょっと昔まで東恵比寿と呼ばれてたところで、全く未開、どんな人間が住んでるかわからないぐらいなことを言われてた地域ですから、この時代はそんなことはないですけども、足利氏が治め、室町時代、戦国時代と、当時はですね、太田道灌とか、いろんな武将いましたけども、関東にも、上杉氏をはじめ足利治世のもと、それなりの武将は多くいたんですよ。鎌倉以来っていう武将たちも多かったですから、そこへですね、新天地を求めたっていうのは、どうなんでしょうね、早雲公からしたら、その西の方がですね、見えてしまって、もう先がないような感じで東に転じたのか、それともそういう人たちがいるのを知っててですね、足利とか上杉とか太田氏とかいるのを知ってて、あえてですね、それに挑戦をすると、新たな秩序を立てると、平将門、今年何か所か行きましたけど、平将門じゃないです、新国家というより、ですかね、だから下克上の先駆けって言われてますけど、下克上の先駆けじゃないんですよ、この人の場合は。じゃあ堀越久保はって言いますけど、茶々丸を攻めて殺したって、あの人もですね、生きてたって話もありますし、生きて、その後に倒れたと、それをそのあの時はですね、今川氏からも兵を借りてますから、要するに今川の悲観というか家臣というか、そういう立場で物事を行ってて、さらに堀越久保、伊豆はですね、足利といっても、上杉の所領でしたから、上杉家ともですね、吉見を通じ、そういうことにも長けてたんですよ。ただがむしゃらに力ずくで攻めて、茶々丸を討ち取ったみたいに言われる方もいますけど、そんなことはなく、戦略に基づいて、周りにもちゃんと布石を打ってですね、高校の憂いをなくし、今川家の力も借りて、水軍ですけどね、300機だか400機だか借りて、
要するに今川の与力として茶々丸を打ったわけなんですよ。でこのことは後々、まあ、関東公方というか、まあ、実質関東管領上杉氏も公認してるんですよね。まあ、鬼月上杉もそうですけど、そうでなければ罰せられなきゃいけないはずですよ。この人は下克上というか謀反を起こしたわけですから、ある意味で謀反でなかったっていうことがその後の彼の行動を見ればわかるんですよね。これはある意味室町幕府の奉公衆でもありましたから、幕府の方へも働きかけしてるんですよこの人はね。ということはそのなんですか、既成概念をぶち壊すってなんか最近でもそういう人いるかもしれませんけど、それにはですね、まず今ある機構をですねそのまま使って、要するに室町幕府ですね、その職制とか今あるものを使ってですね、さらにそこから飛躍していくと、つまりいきなりぶち壊すわけにはいかないわけですよ、いくらなんでも。ですから下克上でなんか伊豆を乗っ取りみたいな話をする方いますけど、乗っ取ってないです。伊豆はあくまで任せられただけで伊豆の守護になったわけでもないですし、その辺も勘違いしている方も多いですから、それはまあ史実を詳しく読んでいけば分かります。それと現地の訪問をきちんとする、そういうことでよく分かります。ですから私はいつも言ってるんですけど、寄港をしているっていうのは意味があって、まあ、現場、まあ、この像を見たからどうってことではなくてですね、その現場行ってみたり聞いたりしていること、あともちろん史実の本を読んだり勉強ももちろんしてますし、週に2回は図書館に行ってますから、そういう勉強もしてですね、まあ、人の話も聞くと、まあ、それぞれブログなんかでも書いてる方もいますし、まあ、それもあくまで参考にさせていただいてますけども、でもそれだけじゃダメなんですよね。ですから今ネットで SNS の方で Facebook もやってますけど、要するに机上の語り部さんが多すぎて現場を見たことがないと、行ったことがないお城や史跡をネットで語ってるっていう、そういう状況ですから、まあ、そういう中で生まれたような伝承にも思えるんですよね。だから全然下克上でもないし、むしろ下克上で言ったらそうですね、私だったら天狗常久を挙げますかね。この方よりももっと前ですし、この方は1491年の伊豆攻め茶々丸を成敗した時のっていうことで言われますけど、下克上って言ったらもっと天狗常久の方が下克上らしいんですよ。まあ主家を追い出してますし、主家の、まあ、単戦の話もありますよね。あれ横領っては言わないですけど、まあ、ちょろまかしてるわけですよ。あもう金銭面でも領地の面でも、もう主家を追い越し追い越せて、もう完全に下克上ですよね。まあ、天狗氏というか京極氏ですけど、まあ、京極常高号ね、その常高の常をもらってますけど、まあ、そういう共有も、あの子氏とこそ下克上の共有との先駆けと言いたいですよね。まあ、常久公はまあそれなりに取った取られたっていうよりも英雄ですけども、孫悟空はまたちょっと違うんですよ。理想郷を目指していたということがあるんで、先ほど言われているよりいきなりぶち壊したりはしないんですよ、既成概念を。要するに室町幕府の指示に従って世の中の情勢をよく見てるんですよね。それで両上杉を倒すと宣言はしてましたけど、要するに先が見えてる大名家があると、それを滅ぼし自分がそれに取って代わって、まあ、いわゆる、まあ、関東の天下ですよ、関東の天下を取ると、まあ、そういうことを目論んだんだと思う。その上で、まあ、四皇六民とか知性の方もですね、まあ、要するに、まあ、小田原ではこれ本当に英雄でここにこういう像がありますけど、多分小田原市民の方で、まあ、北条宗のことを悪く言う方はあんまりいないと思うんですよ。まあ、それは後の明智光秀にしてもしかりですけども、やっぱり在地のその治める力、まあ、後の世で言ったら名君ですか、まあ、そういったこともないと、ただ武力や戦略やそういうことだけでですね、国は取れないし、国を治めることができないですね。まあ、さらに言えば信玄公のように治水ですとか、その国によって違いますけど、まあ、海は山国なんでどうにもならないですけど、この方はもう海も持ってましたし、最初から駿河っていう、まあ、後ろ盾もありましたしね。で今川を、まあ、まあ将来吉本公氏真公と続く中でですね、まあ、多少敵対する部分もあったんですけど、結局今川氏の下で大きくなった北条家ですから、今川氏の安定がなかったら西側を脅かされますから、小田原にうまく入ったとしても常に西を警戒しなければいけませんから、東や北へ行くってことはできないですよね。でそういうことがありますんで、まあ、むしろその理想郷を目指したといっても、まあ彼がどのような国づくりをしようとしたか分かりませんけど、いずれにしても関東に目が向いてたのは確かで、まあ、そこにいる、まあ、太田道灌や長尾景春や、まあ、著名な武者はいくらでもいますけども、そういう人たちと渡り合って、
自分の国づくりをしようとしてたんではないかと私は思いますね。だから下克上というキーワードで話をしてますけども、この方は本当に理想郷、四公六民というのは有名ですけども、それ以外もですね、結構民もう百姓の、ね、お百姓さんの心をつかむっていうぐらいまでですね、話はあるんですよ、いろいろ。ですからそういう意味ではちょっと暗くなっちゃいましたね。本当に理想の戦国武将って言ったら変ですけど、まあ、理想ですよ、理想を追う戦国武将。民からもやっぱりこういう人じゃなきゃダメだって、選ばれる戦国武将じゃなきゃダメなんですよ。いくら力を持って武力に長けていてもですね、まあ、この時代やっぱりお米を主体とした、まあ、農業ですよね、まあ、海運とかもありましたけど、まあ、基本的に堺とかそういうところの除くは、まあ、商人っていうの方は少ないですから、そういう方たちをですねまとめて、まあ、そういう方たちから信頼を得るような、そういう武将でなければやっていけないはずなんですよ。国づくりしても武力でですね半島を広げるだけでは何にもならないんですよ。そういう国は必ず滅びますから。滅んでますよね、市場でも。やっぱり民の心をつかむ、まあ、もちろん家臣団をまとめる、そういうことはもちろん大事ですけど、まあ、要するに大名の時代、徳川家の時代、江戸時代になればですね、まあ、そこは多少は薄れますけども、まあ、まあ刀よりも筆だという方もいますけども、まあ、やっぱり人から慕われる、人をまとめる力っていうのがこの方はすごいあったんだと思うんですよ。その上で自分でも実行していたわけですから、さっき騎乗の史跡家さんって言いましたけど、騎乗ではないんですよ。この人は実行力があり、自身でも動き、またその相手方を褒めるときは褒め、ですから伊豆に入った後もですね、いきなり統一できたわけじゃないですからね。関戸氏なんかを見れば、その城攻めっていうことも、まあ、非常にですね、残酷とも言えるようなやり方、ちょっと今ここバスが入ってくるので危ないんでちょっと移動します。やり方で、収めてたと、すみません、収めてたって言った、戦ったと、敵の首を並べたらしいですからね。そのぐらい残酷なこともする、だ目には目をというか、もう徹底的にやるときはやると。ところが四公六民はじめ、そういう百姓 その病気までの薬までなんか手配するとか、面倒を見るとか、そういうこともする方なんですよ。だから本当にこの方、あと、まあ、100年前に生まれましたから、まあ、100年後のですね、その戦国時代の末期に生まれてたらもっと違ってたと、まあ、そうしたら小田原北条はなかったかもしれませんけど、まあ、西国の雄だったかもしれませんしね、まあ、ちょっと毛利元就にちょっと似てるところがあるかなって私は思ってますけどね、まあ、出自も何も全部違うんですけど、なんとなくですけどね、まあ、備中ってことは 別に意識せずにですね、毛利元就なんかとなんかそういう面で似てると、後に文武両道って言いますけど、文武両道っていうのはある意味当たり前で、10のうち、8とか7とかしかできない武将とか大名っていうのはやっぱりダメなんですよね。やっぱり完璧とまではいかなくても、まあ、ほとんどですね、この人の場合は本当にやっぱ人望があって人もついてくるっていうところですからね。まあ、別に騒音高不安で回し物じゃないんで、それぞれの武将の特徴を話すことが多いんでね、まあ、この方についてはそういうちょっと間違ったですね史実を伝えてる方も結構多いんで、とにかく伊豆奪取にしても国乗っ取りとかそういうことじゃないんで、ある意味幕府公認ですから、その辺はちょっと間違えないようにしてほしいと思いますよね。全然話変わってきちゃうんで、まあ、そういう別にそういう方の記事なんかは別に読まないですけど、それらしいことを書いてる方も結構いるんでね。はい、北条早雲でした。